はい、皆さんこんにちは、有賀様 TV レーシングでございます。今日もね、追憶コーナーということでございます。旅の動画ですね、今年はなかなかね外に出れないもんですからね、去年の今頃いろんなところ行きましたので、それを紹介していこうかなということで、今日は奥出雲おろし号ですね。これ島根県をね、走ってる、トロッコ列車なんですけど、なかなかいい旅ができましたんで、1年前の、今頃の、風景景色をちょっとお楽しみいただきたいと思っています。以上。こちらがですね、木次線の、木次駅でございますね。木次線のね、拠点となる駅で、車庫が、ありますね。で、おそらく乗務員さんも退避、してるのかなというところなんですけど、新地松江方面からね、トロッコ列車がやってきました。3両編成になってますね。客車が2両で、一番後ろが、ディーゼル機関車ということでね、一番前 の、 車両がトロッコになってるんですけども、一番前に運転席があって、一番後ろのディーゼルカーからなんか総括制御みたいな形でね、運転してるというような、ね、形ですね。で、2号車がね、これ控え車って言って、1号車はトロッコで雨が降ってる時に、2号車に避難してくださいみたいな、こんな感じで、トンネルに入っていくと、なんかね、イルミネーションになってるような感じで、まあ綺麗なんですかね。こういうような形でね、ボランティアガイドのジョニーさんという人が、ね、いらっしゃって、おろし号の盛り上げ役ということで、結構、ね、有名な方なんですけ、ね、ど、なかなかね、話してるとね、面白い方なんですね。ということで、本当にどんどん山あいをね、進んでいくわけでございます。でね、一番後ろがね、ディーゼル機関車っていうのも、なんかね、ちょっと変わった感じなんですけども、効率的に列車を動かそうということらしいですね。でね、ちなみにね、沿線にはね、もういろんなね、例えば畑仕事してる人とかがね、手を振ってくださったりとか、レストランの従業員の方々が、このトロッコ列車に向かって、手を振ってくださったりとかですね、本当にね、地元の皆さんでこの列車をね、愛してるっていうか、残していこうみたいな、そんな意味合いがあるのかなと思ったりとかね。で、もともとこのオロチ号っていうのはですね、いつは平成10年だったかな、デビューしたのが、そうですね、JR 西日本が、この木次線、この沿線の地元自治体に対して、こういうトロッコ列車を走らそうと。いうなんかね、提案をしたらしいんですよ。今ね、多分ね、絶対やらないと思うんだけどね。で、走り始めたということで、今年で23年目ということなんですけどね。なかなかね、続いていますよねっていうことで。で、ちなみにこの木次線というのはですね、営業係数、これね、東洋経済のね、なんか4年ぐらい前の記事を見てるんですけども、営業係数って皆さんご存知ですか？これ鉄道会社がね、結構使う方、数字なんですけども、100円の売り上げを、上げるために、なんぼ経費をかけてんねやっていうね、数字があるんです。これ非常にわかりやすいですけど、ちなみに木次線がですね、2013年度で言うとですね、827.5。だから100円、売り上げを上げるのに 827.5 円かかるということで、これ大赤字なわけですよね。非常に分かりやすい数字なんですが、もともと三江線というね、もっともっとね、営業係数の悪い路線があったんですが、もうこれは廃止になりましたから、今、営業係数が一番悪いのが、実はこの木次線だったりすると。いうところの中でですね、やっぱこのオロチ号の存在ですね。オロチ号っていうのはね、真冬の時期以外は、春から、秋にかけて、これは走っておりますんでね。で、なんとかね、この路線をね、維持するのに役に立ってるのかなっていう感じはしますね。で、ちなみに、こちらはですね、出雲坂根駅になるんですけどね、ここはですね、三段スイッチバックっていうところが、日本では唯一残ってると。っていう場所でございますね。で、なんでこれスイッチバックしなければいけないのかっていうと、それだけですね、地形が険しいということなんですよね。地形が険しいので、一旦あるところまで上がって、で、またバックして上がっていくみたいな、そんなイメージでしょうかね。で、今これね、今最後尾渡しますけども、これもともと、
あのまあ、トロッコ列車先頭だった車両なんですが、今はディーゼル機関車があの今引っ張ってる。ディーゼル機関車が今先頭に立って、まあ、どんどんこのスイッチバックの坂をね上がっていってるという形なんですけど、あの、まあ、今まで来た、ね、さっきまで来た線路がねちょっと見えたと思うんですけど、まあ、なかなかこれ結構急やと思いませんかっていう、これは何パーミリやったかなちょっと忘れたんですけども、あの、まあ、なかなか急な坂で、昔はね結構こういうねあのスイッチバックっていうあの、まあ、形式 の, あの路線って多かったんですけども、まあ今はね昔はだから蒸気機関車で結構広くなんでね、あのスイッチバック使わないといけなかったんですけども、まあ今はねあの、まあ、ディーゼル機関車になったりとか、あるいはその電化されて電車になったりとか、あの、まあ、かなり出力が上がってきたので、まあそうあのスイッチバックする必要がないと、いうことで、まあどんどん今廃止されつつあると、いうことで、まあ、JR 西日本では、ここのね木月線、じゃあねちょっとジョニーさんの話がねちょっと面白いんでね、あの私ちょっとねミュートして、まあ、バックミュージック流しながらジョニーさんの、楽しいね、トークを聞いてください。
列車はあの、まあ、終点のビンゴ落合駅に着きましたということで、ね、なんか3脱1パックの後から、ね、もう寝ちゃってて、その後全然覚えてないんですけどね、気がついたらこの折り返しのオルチ号がもう出発するよっていうような、まあ、タイミングでちょっと起きて、まあ、慌てて、まあ、列車から出てきたというところなんですけどね、まあ、このビンゴ落合駅もね、なかなかね、ちょっと面白い駅なので、また別の動画でね、ご紹介できればいいかなとは思っております。以上でね、今回の動画を終わります。ご視聴ありがとうございました。